ヤッホ。ですね、ベタピン、今までまあエイプが卒業して、エイプ長い間やってて、エイプが卒業して、次が目の魚の目のラバージェの魚の目と、あとちょっと最近カツラとかかぶってちょっと可愛く見え始めた大阪の安西さんがやってて、その今回もまあラバージェの予定やったんですけど、そのラバージェのちょっとねスケジュールがまあ取れなくて、まあ、急遽僕はちょっとお邪魔することになったんですけども、設定位置見せたいなと思うのがシスタークエスト3なんですけど、その一回も打ったことないんですけど、これなんかちょっと面白いんちゃうかなって最近実践の収録とかで見てて思うんですよね。その設定位置と同時に右隣でも別のスタッフの子が設定6をのシスタークエスト3を打ってるんで、その挙動をちょいちょいですけど見せながら、そのどんだけ差があるのかとか、すごい展開になるかもしれないですよ。まあそうなんですけど、でもう一つ出た理由があるんですよ。それがですね、ありがとう全国キャラバンでですね、まあここでちょっと軽い言い訳というか、なんまあまあドット TV でそのトムが一発目行って2発目僕が行く。